お前といたい。
お願いします。です。どうぞよろしくお願いします。
きしめられたらそれが何よりそれが一番かも一番かも一番かも ありがとうございます。指針霊現象シなんかそう、その音なんか俺あるんかな思ってあの今日ほんまにあの忘年会 でこの素晴らしいメンバーで送らせていただいて歌屋一門の一番ベスト人が大変喜ばしい限りでございます。先ほどの歌屋万次郎師匠出番ありましてあのその前にあの、ね、歌屋大五郎歌屋小鉄としてあの、本名は哲也というので今日師匠さんがねあの浜松なんかその初めて夜を越えたあの2人の歌を歌ってたんですけどちょっといろいろ歌聞きながらそういえば俺初めての夜東香川の駅に来てあのそのまま行ってあのそういう夜を越したんですけどあの二人とも初めてやってであのウキウキでそういう朝を迎えたんけどその子がおらへんのに、ま、嬉しいもんやから枕投げようってクルッと回したら後ろに俊介って師匠があったんですよ。僕哲也やのに初めてやって嘘やろって思った思い出しました。そう思い出しました。東川国の俺がね、みえちゃんって言うのって知らない。知らない。俊介が小学生だったんだ。俊介って言われ、知らねえねん。ダメやねん、俊介。めちゃめちゃ思い出して、それ。なんか今日そんな感じでねあのマックさんがお掃除おばちゃんを歌った時もなんかその2007年に俺 DVD が出てるんですけど一応あの大人の DVD だけどねあのモザイクは入ってないですけどあのその時にあの当時神戸の春町ファミリーバンドのがあってその中の井山明則さんっていうピアニストと俺ずっと仲良く一緒にやってて時にジョニーに DVD と撮る話があるんやったらあえて遊歌団の島田和夫さんっていうドラムの人がね俺やってあげるわって2007年に倉敷のそのインディーズからその DVD が出たんですけど島田さんが入ってくれて全曲12曲かなやってその翌々年ぐらいに亡くなったんですけど島田さんは57歳やったちょうど今の俺のぐらいの年かななんかいろいろ事務所の方から、亡くなったのでっていうメールが来てジョニーまたいつ帰れたらいいなってその島田さんに言われててそれも叶わずなんか、年の瀬にいろんなことを思い出してレジェンスって思いあのねいろいろありますわほんまあのあと15分はしゃべらないかんのかあのバニル君がドロップでなあのしてたからなんかええなあと思って20年ぐらい前に書いた曲で当時僕がギター一本持ってあの日本全国こう行けるとこ歌って歩いてて。
下に行くことが多くて、あの北海道の方ずっと回ってたりしてて、だから今も北海道の友達が多いんですけど、年取るといろんなことを思い出します。まあそんなことを今日万次郎君のドロップ D に触発されました。Yeah.
いいだろう。もういい時だ。10歳ぐらいまでは年間150本、60本ぐらいいろんなとこライブやって、まあそれで食えなくなったので働かなあかんなと思って覚悟を決めて働きましたんですけど、まあ今は本当に働きながら週末を歌ってるっていう感じで、行ける時に行きたいところに行っております。まあ来年もそんな感じでするんやけど、去年の12月も今日やられた本当に大好きな八田君、万次郎君とこう一緒におったんですよ、ね、年末に。その八田君の個展でね、八田君のどうせやったらジュニさんなんかみんな集まりましょうよみたいな感じで、でまた今年も一緒になんか同じ時間おれるっていうので、またね僕も朱さんとは今年の夏に初めて知り合って、はい、いつも魚の砂漠動画見えます万次郎君と大輔君はもう先週も先々週もずっとなんか毎週一緒におる感じで、もうなんかもうそろそろそういう友達連盟作ってます先週の万次郎君ほんま酔っ払ってねベロベロなってて、なんか書いてあったけどその万次郎君を見ながらね、それこそその20年ぐらい前に書いた曲を思い出して、あなんかその時は俺自分のことを書いたんですけど、なんか、まあ、結局それ歌いますわ思い出して20年ぶりに
それでもダメなら逃げますとするか、教えたやったけど、俺が言うとくわ。この15日もベース君とマジロ君と俺は一緒に姫路のゴールデンジというところでやります。その次の週はもう俺らのなんかこう忘年会感じでなんかするかも分からないんですけど、なんかあの神様の始まりは誰やったっけ？アマテラス大野神。島の始まりは淡路島。スケベの始まりは宇田屋万次郎。オトバイフライ見とったら必ずそれ出てくる。もうディアゴスティニーで今34まで全部高騰するから。今日も朝から、あの人、
桃井かおりのやつ見てきたんやけど、あの男はつらい、つらいよし、全部全部今買ってるんですよ。ディアゴスティーニで去年の8月からね、2週間に1回出る感じで、22まで買うたらちっちゃいトランプもらえるね。俺持っとんねあの、トラさんをお手本に、生きてきたんですけど、岡山の山の上にあるペンションでよく歌ってて、レストランで、八高山という、素敵な店があって、もう10それこそ20年ぐらい前に潰れたんですけど、潰れたというかご主人が、亡くなりまして、まあ残念なことにその自分でスイッチ切って行きはったんですけど、俺に何か最後マスターが俺に何か言うてなかったですかって奥さんに聞いたら、ジョニーはな、姫路の日野翔平や、あいつ店来るたび違う女連れてくんだってこの間日野翔平さんなくなって、あ、今ここカットしてるねどこ容器カット、日野翔平さんなくなって、あの残念や残念や編集取るやつ僕の友達に、仲良い友達にちょっとそういうなんか不思議な力を持っている人がいて、この間ちょっと背中させてもらったら、ジョニーさんもう無理せんでいいですよって、あの、あなたが好き勝手生きてきた人生、もうあなたの今の行いとあれで許されてますからってなんか言われて、 おっさんがそこでまた一人号泣したんですけど、ああよかったみたい。最後に、今日はあの周さんが言ってるんですけど、姫路兵庫県の知事が、あの僕正直僕にはもうあんまりよくわからなくて、アメリカの大統領は 誰になってもよくわからなくて、日本の総理大臣が誰かなんかもよくわからなくないんですけど、ただこうやってあの出会わせてくれたみんなが終わられててハッピーやったらいいかなって思って、最後にこの歌歌ってます。じゃあどうもありがとうございました。ジョニーでした。Thank you.
ス一つ飛んで行くのなら拾い集めて幸せ取り戻すのさ幸せ取り戻せばいい集まってくれたみんなありがとう。来年2月にはそこにいらっしゃるモッシュさんのお店でも僕たちはやりますので、またお店の企画でもやりますので、ぜひぜひ来てくれたら嬉しいなと思います。もうないかお知らせはあるよね。ハッタ君の個展中止中号ぜひ、行ってくださいね。西二階町行ったら絶対にハッタ君のニュースしますんで、近くまで行ったらニュースしますんで、すぐ分かると思います。俺もどっかで絶対いると思います。あと9日の日に、姫路の駅の地下の通路でハッタ君と切り絵ライブやってます。それは福祉の関係で、呼ばれて二人で僕が歌ってる後ろでハッタ君がビャーッと切り出すというやってますんで、よろしくお願いします。ありがとうございます。サンキュー、びっくり飛んでください。